作る。じゃあとりあえずそのやっぱりチャーハン、うん、なんで黒いんですか、味付けは。ソースっぽいやん。じゃあエクソじゃん。結構激しい香りがする。アンチュリアの香りがするわ。うまい。うまい。なんだこれ。ほら、バイトマネ大将が、うん、キュウさんによろしくって言ってた。うん。まあ、そうそう。うん、そう、あ、おととい行ったの。うん。そうそう、来いという指令です。何が入ってるの？どうせ広げないよ、お前。ね、2個あるんで、どんぐらいか。漁師情報。漁師チャーハン。漁師で作ったなんか。なんか、すごい多いっすよ。うん。あの量子コンピューターは何なの？ん？モニターですね。うん。あの、百何十万で買える超格安の量子コンピューター。前のやったら40億したの。40億でしたから。それがなんと ?100 万円。何割？いやいや、でも、あの40億するやつは、まあ、それなりにあるんで、ビット数。うん。2ビットのコンピューターぐらい役に立たないです。2級ビット。うん。2級ビットでも2ビットのコンピューターぐらい役に立たないです。あの、電卓の方が賢いっていう。でも量子コンピューター。そう。ここがすごい。これは面白いのが、例えばその、スタインズゲート的に、うん、あれを、なんか、うまいこと改造したら、うん、すごいものできるかもしれない。うん、ただ、やってほしいね、それができるんだったら、そんな天才、うん、その辺にいませんっていう。だとしたら、そもそもそんなのは作るよ。そうそう、それも買わないし。あれを実験ベースで行きましょうよ。なるほどね。置くためのクラウドファンディングで。100億円 ?100 万円 ?100 万円。持ってるだろうって話だよね。で、みんなが少しずつ出せば、あれ買えるかもしれない。1万円を100人。だから俺も1万円なら出してもいいかな。うん、そういう人が100人いればいいわけじゃん。技研ベースの会員ってそんなにいないからね、100人も。でも、技研ベースの客はいるわけでしょ。でも、主にカレー屋さんのお客さん。カレーと量子コンピューターをうまくつなぐわけじゃん。ここに来れば、触れるわけじゃないですか。え？触れるわけじゃないですか、ここに来れば。まあね。で、量子カレーを作ってもらえばいいわけじゃん。量子カレー。うん、量子コンピューターの上で、うん、温める。じゃあ冷却しなきゃいけない。今日の俺の漫画読んでないでしょ。じゃあどうするやつ。漫画読まないからね。漫画読めない。量子コンピューターっていうのは常温で動くんですよ、うん、冷やさないし頭で温めない。人肌なんです、うん、じゃあ何がいい。ぬる感とか。そう、ぬる感がいい。ぬる感も、ぬる感つうか、だから、ね、その熱、量子コンピューター熱で何かをしようとしないでください。あ、でもなんだっけ。あ、でもそうだ、ニキビとだったら冷たいのか。まだ、まあね、まだ21世紀のテクノロジーだからね。冷やし中華。あれ、冷却何やってんの？液体窒素？液体窒素なのかな、あれ。でもかなり冷たくしないと、その今の原始的な量子コンピューター動作しないんで。絶対温度とか、うん、絶対量に近くなると。そんなところで流しそうめんとかやってるのしろダメなの。量子流しそう、うん、映るか壊れたか分かんない。そうめんが凍るってこと。そうそう、そうめんというかそうめんを流す水が凍る、うん、どうですか、もうこの前澤さんと一緒に行ったかのような。しか
も絶対これだって月じゃない感じっていうのが嫌だよね。ラミラスみたいな、どうして偽の地球みたいな、ね、偽でもないよね、もはや別に。な宇宙と何かをインザスペースヒグチンコインザスペース、これどういうそういう名簿を与えたんですか。だからヒグチンコインザスペース頭にかぶってんの何これ、うんこみたいなやつ、なんか星雲をこれなんかちょっと集中、時々何でもないのが混じってるのは何なの、分かんない、かぶり物をちょっと間違えました。漫画はやっぱ書き文字でできてるんだね、書き文字と引き出しで、そうね、うん、引き出しが小さいね。いや俺のはでかいじゃん、吹き出し、いやいや、もっと言葉に対してもっと大きくない、余白がね。いや、あれ、描きたく、あれ本当だから、絵を描きたくないって気持ちの表層だよ。漫画ができない。違う。あれでないと字が読めない。なるほどね。そこまで情報がいらないのよ、漫画だから。で俺はだから、あれは、もう、うん、本当は俺は最初は、俺の寝言に、差し置く、入れようぐらいだったの。これを開けると多分、地獄が始まるよって。あ、やった。いや、それない、その。あんかけよ。あなた言ったでしょ、あんかけだって。これちゃんと、まずこれはちゃんと食べちゃダメで、これ、あんかけた方がいいんですかね。いや、とろってかけた方がいい。どうしないかな。電源。電源。ないよね、この子に。何もないか。あと、ちいちゃん、スパッシャーです。フォークあるよ。あ、まあ、フォークの方がマシだもん。まあ、フォークなのかな。あったかいまだ。食べて、やつまだ食いみたい。はい。お。